きますよ。うい、はい、それでは行ってみましょうか。なんか具材アップ、チャーシュー入り、あーで、ソースを外しといて、これね、開けるんですけど、ちょっとこれは最後、上から乗せますね。火薬を開けます。これは砕きます。まあ、ざっくりですよ。ね、オーチャッカーなんでここでやってますけど、ジップロックとかで丁寧にやった方がいいと思います。そしたら水をちょっと麺がひたひたになるぐらいまで入れます。はい、そしたらちょっと待ちます。なので、はい、3分ぐらい経ちました。そうしましたら薄力粉、普通のスプーン、ちょっとこんもり1杯入れちゃいましょう。ちょっとこれ足りないですね。これもちろんねっていうか、本当にお前あれですけど、今考えながら作ってるんで、ちょっともう1杯で2杯入れましょう。こんもり2杯いきましょう。こんもり2杯入れての、でね、これ白いトロトロのやつ、冷凍のパックとかあるんでね、僕の大好きなセミレブンさんとかで、これも一つ、これ3つ入れていくらで100円ぐらいだったかな、ちょっと調べてください。白い白濁のやつ、卵、で混ぜます。やべえやつですよ、俺。クリスタめっちゃこの辺汚い。これを焼きます。焼いちゃいますよ。ファイヤー、僕はね、ひまわり油押してますけども、別にサラダ油でもオリーブオイルでも OK です。そしたらこのヤバそうなやつを入れます。ヤバそうなやつを入れます。まあ、普通に考えたら合わないわけがないですよね。何も美味しくなくなる要素はないですよ。うまい要素しかないですよ。あ、ちょっと忘れ物しました。チーズも中に入れようと思ってたんだ。ちょっと今からでも間に合うと思います。ジャンク、最近ね、ちょっとなんか名言が生まれたんですよね。ちょっと今これチーズを後からトッピングするという愚行に出てます。そう、この間ね、新しい名言が生まれたんですよ。カロリーは正義だっつって、これね、もともとあれなんですよ、なんか何でしたっけ、ペヤングのキャベツなんかマシマシみたいなのが出たみたいなので、それでちょっと思いついたんですよね。ちょっとこんな感じで、もうちょい焼きたいですね。はい、ひっくり返す瞬間をちょっとカメラアングル変えてやろうっと、せっかくだから。これね、ちょっとシャバシャバすぎんですよね。中に入れようかなとどんどん悩んだんですけど、まあ後から上でかけましょうと思っております。お、ちょっとこれいきますよ。ういー、どうやってる。もうね、結構チーズのいい香りしてきてますね。そうですね、もうちょいやっぱ焼きたいですね。やばい、まあ粉が足りないのか。まあまあまあ、まあ両面焼けてきたなと思ったら
ペヤング。おお。あれ。ふりかけどこ行った。ペヤングの。で、お好みソース。今日ね、このフライパンのまま空気満々ですよ、俺は。うえぇ。で、マヨネーズ。おぉ、デブの国。で、これ、この線描いたのと垂直に、こう上から、なぞってってあげれば、あのソフトタッチですよ、これかなり。ちょっとあの、マヨネーズがオシャンティに見えます。ただ未登場の食材入れました。おかあかね、やっぱペヤングだったらこの後乗せの、スパイスもいっちゃいましょう。はい、完成。ペヤングお好み焼き、これ来たね。いただきます。はい、全面的に謝ります。足行けよ、トントン。なんかせかさない。これは本当、ホランと一緒にパーティー気分だよ。Let's be young party。 ここまでやっといて、もちろんね、終わりました。はい、じゃあもう一回いただきます。超お好み焼き。確かにね、キャベツが少ないね、ペヤングのあの火薬だけなんです。なんですか、しっかりお好み焼きですよ。あっ、うわ、うん。でね、ペヤングの麺がわかんないっす、あの生地になっちゃってる。これ、いいんじゃない？あ、麺の感じも出てきました。モダン焼きというか、なんというか、ああ、そうそう、麺の感じ、はい。ただね、皆さんちょっと焼いてる時から見てる人は気づいてると思うんですけど、ちょっと一人では多いかな。ほんとね、ホームパーティーとか家族がいる人の方がおすすめですかね。うん、やべ、うめえな。ラスト一口です。うん、ごちそうさまでした。いや、これね、予想の 1.3 倍ぐらいうまいです。ぜひ皆さんやってほしいですね。あのこの機会にお子さんと一緒にやってね、こうフライパンのまま、まあ、鍋敷きで食卓に出てきても結構あの面白いと思うんで、ぜひね、小学生とかのうちから料理とかやっていくと、あの将来すごい役立ちますので、お子さんいる方とかね、ぜひぜひ一緒にこうやって楽しくクッキングしていただいて、どんどんね、お子様の成長を見守って嫁ぐ時に泣いていただいたらなと思います。あ、危ねえ、ちょっとまだ娘もいないし、どこか結婚もしてないのに、ちょっとその将来考えて号泣するところでした。はい、それではハジャキッチンでした。バイバーイ。食いすぎだ。